待ってくれ。スワイプしないでくれ。俺は指定校お兄さんだ。おい、高校生。勉強しろ。受験までの時間はな、有限なんだよ。今、推薦とかで年内に進学先が決まる子も増えてきてるんだ。余裕ぶっこいてられねえよ。たまには根性見せてみろよ。授業ノート見返すだけでもいいからさ、やってみようぜ。よし、じゃあまずスマホの電源切れ。ん？お前まだ電源切ってないな。まさか